エビリンチャンネル。みなさんこんにちは。今日もあなたにエビリンビーム可愛くやってみました。いかがでしたでしょうか。いかがでしたでしょうか。はい、今日はですね、はい、先生今日はですね、うん、前にゼオスキンについて何か質問ありますかっていうのを先生のインスタグラムでアンケート取ってもらったじゃないですか、うん、で先生写メだけ送ってきたじゃないですか、ね、あの集計めんどくさかったからね。はい、実は1000件ぐらいありまして。お疲れ。でそれを集計してもらったので、うん、今日はそれをランキング形式にしてみました。はい、なのでちょっと答えてっていただこうかなと思っております。1000件、うん、はちょっと無理なので多かったやつをピックしました。はい、人が深みを目指してセラピューティックをやるとさらに美肌になれますか。肌悩みがない人があえてやる必要があるのかどうかっていうのは分からないんですけど、ただ本当に肌悩みがないかどうかっていうのはちょっと分かんないなと思うんですよね。例えばまだ色白です、で目立ったシミとかはないです、でも実は全体的にくすみはあるよとか、そういうことはあるかもしれないですよね。で私は絶対肌悩みがないって思ってるあなたにゼオスキンやってほしいとは別に思わないんですけれども、本当にあなたは肌悩みがない人なのか、実はそう思い込んでるだけの人なのかは画像解析のソフトで写真を撮って一回確かめた方がいいんじゃないかなと思います。これから紫外線が強くなってくる季節なのですが、それでもセラピューティックやっていいんですか。超おすすめっていうわけではないんですけれども、私初回の1回目のセラピューティックやったのは7月だったか8月だったかでした。もうそれこそ紫外線対策ものすごいしました。そもそも昼間外を歩かないぐらいのレベルだったりとか、もう日焼け止めはもうすごい大量に塗るとか、普段はあまり飲まない飲む日焼け止めを飲むとか、すごい対策をしました。で結果ですね、その時は初回のゼオスキンだったので非常に効果はありました。だからどうしてもスケジュールの関係で夏場じゃないとできないよっていう方は気をつけてやってほしいなと思います。1年に1回やらないといけないほど効果は長持ちしないのでしょうか。これはゼオスキン後のスキンケアのあり方によってだいぶ変わってくるんじゃないのかなと思います。あとはですね、ゼオスキンってすごい労力口に逃がしっていうようなタイプで、なかなか辛い治療だと思うんですよね。で最近はですね、レチノール系製品といってもいろいろと増えてきました。でゼオスキンがやっぱりいろんなブランド比べてみて、まあ最強よ。ゼオスキンがもう最強最悪だけど最高の結果が出る可能性があるっていうのは事実なんですけれども、ただ、そんなに辛い思いをしたくないなとか、ちょっとメンテナンスしたいなっていう方にはもっと辛い思いをしなくてそれなりの結果が出るような製品っていうのがたくさん出てます。ですから皆さんにはその時の状態、それからご自身の優先順位とか気分とかスケジュール、そういうのに合わせて一番最適なものを選んでいただくと、毎年セラピューティックはしなくて大丈夫だと思います。細胞機能の副作用はどこまでが好転反応でどこからがアレルギーなのでしょうか。まずですね、好転反応っていうのは、まあ、私たち医学的な言葉としては使いたくないのでちょっと使いませんけれども、ハイトル機能っていうのはそれ自体が刺激があるものです。ですからハイドロ機能を塗るとどなたも多少の赤みが出たりとか染みる感じとか刺激感ですね、こういうのがあったりします。でハイドロ機能を塗った時の赤みっていうのはですね、正常の範囲内であればですね、塗ったところにある程度均一な赤みになります。顔全体に塗ったりしたら顔全体があまりムラがない感じで均一な赤みが出てきます。ところがアレルギーになってしまうとどうなるか、ハイドロ機能製剤を使った時に一番起こりやすくて一番問題になるのがハイドロ機能アレルギーについてなんですけれども、アレルギーになった時も最初赤くなります。ただ赤みの赤さ加減がちょっと違います。
常の反応、ゼオスキンをやってるとお顔赤くなって乾燥して皮がむけてくるような感じがあるんですけれども、アレルギーが起こった場合はなんか赤みにムラがある感じ、それから乾燥というよりはウェットな感じの赤みになってきます。ひどい場合はどんどん使ってるとそれが水ぶくれみたいになったりする方もいるし、なんかこう盛り上がった感じの赤みが出る方もいます。そしてアレルギーだった場合はどんどん悪化してくるので、使えば使うほど悪化します。もうこうなってしまったらアレルギーがあるということでハイドロキノン製剤を使うことができないので、残念ですが違う方法を考えなくてはいけません。ですからハイドロキノンアレルギーかどうかというのは我々が見るとある程度わかるんですが、一般の方にはわからないこともあると思うので、ハイドロキノンアレルギーかな、ただの赤さかなって思った時には必ずかかりつけの先生のところにご相談に行ってください。そしてもう一つ守っていただきたいことなんですけれども、ハイドロキノンというのは長期的に使うことというのは良くないと言われています。具体的にいつっていうルールがあるわけではないんですが、出てくる可能性があると言われています。それは一つ目は白斑というものがあります。これはですね、使用期間というのをきっちり守って使ってください。顔だけ白くなり首と色の差が生まれる改善方法はありますか？これはね、あるあるなんですよ。私も顔だけこうゼオスキンをやったところ、顔だけ白くちょっとなりました。で、首と色が違っちゃうんですよね。で、顔の色に合わせて例えばファンデーションとか塗ったりするとなんか本当に顔だけ白浮きしてる人になっちゃうんですけれども、だからといってですね、じゃあゼオスキンこの首のところになるの結構辛いんですよ。痒みがすごい強くなるので難しいなと思っています。ただ、首とかに使っていけないっていうものではないので、使えるのであれば使ってみても大丈夫なんですけれども、まあ、そこはやってみてかなと思います。首のシワにも効果はありますか？はい、首のシワにもとても効果はあるんです。だから私も首にやってたんですけど、夜中に痒くてガーって書いたりとかしてしまったのでちょっと首は諦めたんですが、ただ、クリニックによっては私のところもそうなんですけれども、痒み止めを処方させていただくこともありますので、あまりにもひどい場合それでも首にやりたいよっていう人はご相談ください。セラピューティック中の A 反応の対策に抗炎症作用のあるスキンケアをしてもいいでしょうか？いいと思います。抗炎症作用があるスキンケアっていうと、例えばグリチルリチン酸、ジカリウムとかステアリウムとかこういったものが入っていたり、トラネキサム酸が入っていたり、あとはアラントインっていう成分が入っていたりとか、ローズマリー葉エキスとかが入っていたりとか、この辺がまあ代表的なスキンケアに含まれている抗炎症作用のあるスキンケア成分かなと思うんですけれども、そういったものを合わせて使っていただいても全然問題ありません。むしろその方が楽かもしれません。ゼオスキンのマイルドコースは永遠に続けていいものなのでしょうか？マイルドコースであればこのレチノールというものに関してはずっと使っていただいても大丈夫です。ただし先ほども言っているようにハイドロキノンというのはずっと使ってはいけないものですので、そのマイルドコースという中にハイドロキノンが含まれていたら、ある一定の期間が経ったらハイドロキノンは1回お休みする。でもその間も何らかの美白剤を使いたいなという場合はゼオスキンの場合はこちらにあるようなシーセラムとかブライタライブというものが代わりの役目をするものとして用意されているので、そういうものでしばらくしのいでいただくっていうのもいいかもしれないです。ゼオスキンはシミ、毛穴にはペンギロンと聞いたことがあるのですが、どちらもビタミン A なのに違いはあるのでしょうか？私は特にそうは思わないかなとは思うんですけれども、とりあえずですね、ゼオスキンの方が
最高濃度の使い方をした場合はやはりエンビロンより濃いんだろうなっていうのは思います。ただこれはですね、その両メーカーっていうのが正確な成分で公開していないので、これはあくまで私が使ってみた時の感覚なんですけれども、ロチノールがよりたくさん入れられるのはゼロスキンだと多分思っています。なのでロチノールがたくさん入っている方が当然ロチノールにはシミを改善する効果とか、抗シワ効果、それから表皮が厚くなることによって、シワだけじゃなくで毛穴とかが目立たなくなる効果っていうのがあるので、別にエンビロンは毛穴っていうのがどういう理屈なのかちょっとわからないです。エンビロンでも炎反応がすごかったのにゼロスキンに挑むのは無謀でしょうか。そうですね、エンビロンのどのレベルまでいっているかによると思うんですよね。ゼロスキンも弱いものっていうのはあります。例えば私が以前アップしたゼロスキンの本当に弱いビギナーさん向けっていうのでおすすめしたものっていうのが、このバランサートナーという化粧水で少しグリコール酸が入ってるので、お肌の中により浸透しやすい状況を作った上で、パルミチン酸レチノールとレチノールが薄く入ってる守り系のもの、このデイリー PD というものけれども、これとこれを混ぜる、これだけでビタミン A に対する耐性がない人っていうのは結構ですね、肌のくすみ取れたりシミが薄くなったりっていうことはあるんですよね。ですからゼオスキンで言うんであれば一番反応が弱いものっていうのはこの2つの組み合わせになると思いますので、ここから試してみて、できるようだったら少しずつレチノールやハイドロキノンを加えていくっていうことはできると思います。休日中の保湿のおすすめアイテムはありますでしょうか。はい、私はセラピューティック中の激しい乾燥対策としていろんなものを試してみました。いろんなものを試した中で一番心地が良かったのがセラミド系、もうセラミドが入っている乳液です。まあ、また全然違うブランドさんのことを推しちゃうんですけれども、トゥレールのセラミド、これは非常にセラミドの濃度が高くって乾燥感っていうのがすごくなくなって心地が良かったですね。ワセリンとかも悪くはないんですけれども、ワセリンっていうのはこう油で蓋をするっていう感じなので、そのワセリンがこう肌の中に浸透して肌の角質の水分量そのものを増してくれるわけではないので、どうしてもワセリンだけだとインナードライといって、油は塗られてるんだけど中側が乾いてるなっていう感覚がするかもしれません。ただワセリンというのは非常に安いのでドラッグストアでも買えますし、まあ、コスパを気にする方にはそういうのはありなのかなと思ったりします。ケロイド体質でも大丈夫ですか。ケロイド体質っていうのがですね、本当の新生ケロイドなのか、それともそこまでじゃなくってちょっと体質的に非行性斑痕とかなりやすいだけなのかとか、そういうのによってちょっと違うと思うので、それに関してはお顔を見せていただきたいっていうことと、最初からすごく強い治療をするのではなくって、レベルの弱いものから徐々にやっていただくことがいいのではないでしょうか。ケロイド後に顔の汗や鼻の油が増えたのですが、改善方法はありますか。セラピューティックをやることによって一般的には顔の皮脂の分泌量っていうのは減る方が多いです。ただセラピューティック中のレチノールを全くやめてしまったら、セラピューティック中はすごく乾燥していたのが一気にレチノールがなくなるとまた増えるっていうことはあると思うんですよね。で、皮脂分泌が非常に多い方っていうのは、例えば外用薬であったらばやはりレチノールも含まれているビタミン A、
そしてビタミン C というものを塗っていただくと皮脂分泌を落ち着ける効果があります。そして前から言っている美容の内服薬としてもビタミン、あまり A を飲む方は多くないかもしれないですね。でビタミン C とかビタミン B、これを飲んでいただくことによって皮脂分泌抑制効果があるとされています。そしてそれを超えてもまだまだ皮脂分泌が多くてどうしようもないっていう方は、通常はニキビ治療に使ったりするんですけれども、アルダクトンですとかロアキタンっていうようなお薬もあります。ただこれは血液検査をして処方しないといけない薬なので、そこまでやるっていうのは患者さんによるとは思うんですけれども、ご相談いただければと思います。皮脂分泌に関してはそのように変動があるような気がするんですけれども、汗に関してはどうなんだろう。エクリン腺っていうのは皮脂分泌をする皮脂腺とはまた違うところにいるので、直接の作用はないのかもしれないですけれども、例えば角質の薄さが変わったこととか、角質水分量が変わったりとか、皮脂分泌量が変わったりとか、そういうことが何らかの影響している可能性はないとは言えないんですけれども、ちょっと今のところごめんなさい、わからないです。余ったミラミンを体のシミや黒ずみに塗ってもいいでしょうか。余ったミラミンを塗ることなんですけれども、このミラミン、ミラミックスっていうハイドロキノン製剤なんですけれども、これすごく劣化が早いのですぐ使うんだったらいいんですけれども、多分もう半年も開封後経つとすごく劣化してきます。もう色も最初は真っ白なんですけど、結構ネズミ色みたいに変わってくるし、匂いもね、車のタイヤみたいな匂いになってきて、で私顔に塗ってみたらもう顔真っ赤っかになったみたいな、そういう感じでハイドロキノンっていうのはすごく劣化しやすい成分なんですね。だからハイドロキノン製剤を余ったから塗るのはあんまりおすすめはできないです。まあセラピューティックやりながら同時に塗るぐらいな感じだったらいいのかもしれないんですけれども、開封後あまり時間が経ったものは使う方がいいかなって思ってます。で私自身は患者さんにはセラピューティック後、3ヶ月から 4.5 ヶ月終わった後は残っているものの中で、ハイドロキノンの製剤とレチノール製剤、これは劣化が早いのでもったいないですけれども捨ててくださいっていうようなことを普段はお願いしてます。皮抜けをしたらアートメイクも薄くなってしまいますか。これはねなかなかしないです。アートメイクとかっていうのは皮膚のかなり深いところに色素が入っています。それで皮がむけてくるっていうのは、角質の部分なんですけれども、そのターンオーバーでくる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 変わるところよりももう一層深いところにあるので、ほんのちょっと薄くなるとかはあるかもしれないですけれども、基本的にはそんなに薄くならないと思います。ただアートメイクでもヘナとかを使った非常に浅いところに入ってるアートメイク、これだと色が抜けてくる可能性はあるかもしれないです。これも非常に多かった質問なんですが、皮抜け時期に自分で皮を抜くリスクはありますか。だいだもう剥きたくなる気持ちはわかるんですけれども、抜けてる部分だけ取れるんだったらいいんですけど、ビッて引っ張った時にまだ100% 剥ける状態になってないところまでピッて剥いちゃうとですね、そこが色素沈着になったりするんですよね。だからもう皮剥け時期に気になるけれども皮は剥かないようにしてあげてください。で気になる時には私はトゥベールのセラミドの容器っていうのを常に持ってて、例えば口周りとかすごい剥けてきますよね。そこもすごいベタベタにこう、あとはワセリンとかもそうなんですけれども使ってもう塗って、ベロンベロンってなっている皮をこう油で押さえつける、そういう風にしてなるべく気にならないようにしてました。洗顔の時に一生懸命こうやってこすって皮むけてるのを落とそうってする気持ちもわかるんですけれども、ただ洗顔の時確かにこう頑張ってこすって落とすとすごいキコキコってなるぐらい
皮むけはその瞬間はなくなるんですけれども、あのターンオーバーがレチノールによってものすごく早くなっているので、また数時間するとまた皮がむけ出してきちゃうので、あまり意味がないので、皆さん頑張ってそこは我慢してください。これが一番多かった質問になります。ボースキンとシミ取りレーザー、どちらの方が有効ですか？また併用する場合どっちを先にした方がいいでしょうか？これはね、皆さんからよく聞くんですよね、どっちが一番か質問だけど、みんな違ってみんないいっていう特徴があります。で、シミ取りのレーザーの場合の良さっていうのは、まあ、それ1回で完結するものっていうのがあって、それからダウンタイムっていうのが、まあ、ほぼほぼないっていうところですよね。デオスキンに至っては、まあ、その数ヶ月耐えればすごく綺麗にはなれるんだけれども、その数ヶ月間ダウンタイムに耐えなくちゃいけないっていうのがあります。両方とも一長一短あるので、私はベストな使い方って何だろうって考えたら、まず全眼タイプのレーザーIPL とかをバーってこう当ててしまうわけですよね。 IPL はレーザーじゃないんですけれども、 IPL で落としやすいシミっていうのがあります。老人性色素斑とかそばかすっていうのは非常に落ちやすいんですよね。だからあれでバーっと落としてしまった後、ゼオスキンをやることによって、ゼオスキンの激しさっていうのをちょっと抑えられると思っているんですよね。だから最初にそういったレーザー系をやって、でその後にゼオスキンっていう方が早く楽に綺麗になれるんじゃないかなと思います。以上、今日は皆さんのゼオスキンに対する質問に答えてみたでした。それではまた。